たいな量になってしまった。透明感が超アップ。保湿もいい。このシートマスク最近使い始めたんだけどめっちゃいい。なんか一個だけさ困ったことがあって。引っ越し当日でーす。今回の引っ越しはちょっとややこしくて、大体のものは。のお家に運ぶんだけど、その前にこのベッドだけ一旦実家に運ぶことになって、それを業者にお願いすることもできるんだけど、いくらだっけな、結構ね見積もりが高かったからどうしようかなって言ってたら、なんとなんか解体して運んでくれるらしいのね。なんか全然そういう仕事をしてるわけじゃないんだけど、これから解体して運んでいきます。よかったね、嬉しいな。お前って嬉しいよ、こっちの。今ここまで解体できました。これから運びます。今、車に詰め替えたら、こんな夜逃げみたいな量になってしまった。新しくね、大きいキャリーバッグを買ったんだけど、それをね、実家に届けちゃったので、それも詰めて、あとは内緒でクリスマスプレゼントも詰めて、ゴーです。キッチンのもらったの、かわいい。ちゃんとここにもついてる、わーい、取り出し帽子。おー、顔も見える。顔もちゃんと見えます。あ、やっぱいいね、あの悩んでた方大きかったもんね、うん、そう、サイズがね、やっぱもう一つ考えたやつ、一回り、二回りぐらい大きいやつ、大きかったよね、タイヤ自体大きかったもんね、うん、これぐらいでちょうど良さそうな人、上乗せてみよう。ぴったりだよ、カプチーノ、かわいいね、似合ってるね。これがいいよ。はい、後日です。ベッドがなくなってすっきりしました。ちょっと寒すぎてさ、すごい雪だるまみたいな格好してるんだけど、今日はこれから箱詰めしていきたいと思います。まずはここからですね、化粧品たち、このスキンケア棚を段ボールに入れていきたいと思います。今回ヤマト運輸の私の引っ越しなんちゃらみたいなやつで引っ越すんだけどさ、一つ不安なのが、段ボールは自分で用意しなきゃいけないから、とりあえずアマゾンでさ、まあこんぐらいかなっていう量を買ったんだけど、それで足りるのか不安になってきて。もし足りなかったらさ、もう明日ヤマトが集荷に、集荷っていうか荷物取りに来ちゃうから、どうしよう。先週風邪ひいちゃって、そのせいで今週の予定が全部狂っちゃって、昨日もさお仕事が終わらなくて、結局今日も朝5時に起きてさ仕事して、もう結婚したらこういう今朝みたいな時間外労働を減らしたい、人間として暮らしたい。先週風邪ひいたとはいえ、もっと前もっとやってない自分が悪いよね。こういうさ大容量マスクから下に入れておくと良さそうじゃない？私の引っ越しっていうかさ、お化粧品の引っ越しだよね。まさかさ、こんなオリーブヤングみたいな女とさ結婚するとは思ってなかっただろうね。なんでこんなとこに名刺があるんだろう。自分の名刺がこんなとこにあった。しかも今日さ、この後ピラティスの予約入れててさ、そんなに時間はないけどピラティスには行きたいんだよね。どうにか見えますかね、私引っ越せますかね。このシートマスク最近使い始めたんだけどめっちゃいい、超鎮静&保湿って感じ。あとね、私的不動の1位、ベーチックのルミナスハイドレーティングシートマスクもめちゃくちゃいい。透明感が超アップする、保湿もいい。シートマスクはそうだね、軽いから上の方がいいよ。こうやって見ると私パッとめちゃくちゃ持ってる。今までは顔が一つだったけど、これからは結構ね、姿勢肌だから2人で分担して使いそう。こういうさセラム系はちょっとタオルとかで巻いた方がいいよね。本当はプチプチがあったらいいんだけど、ちょっとそこまで気が回らなかったから、ちょっと危ないけどこのままだと。ちなみにこのスキンケア棚はコミック棚なんだよね。ある日さ、なんかスキンケアって大体漫画と同じぐらいの高さじゃないと思って、それで漫画の棚でちょうどこのスペースに入るやつをアマゾンで探して、なんか5000円ぐらいだったんだよね。
自分で組み立てました。これは新居でも使おうと思ってる。もう使うんだけど、洗濯機と電子レンジと冷蔵庫は一人用サイズで感じにあるから、それはなんかジモティとかでお譲りしようと思ってて、そういうのもやらなきゃいけないんだけど、何せ時間がないよね。私どこ喋ってない。このパネルのクッションもめちゃくちゃ大好き。これはストック分です。なんとか間に合った。本当に超ギリギリ。荷物の受け渡し完了。いや達成感めっちゃ達成感がすごい。なんか一個だけさ困ったことがあって、この鏡さ枠がないから持っていけませんって言われて置いてかれちゃったよ後日また車とかで運びたいと思います。今日集荷に来て明日着なのね。だからほんとヤマトのほんと宅配みたいな。だから今日は実家に泊まって、明日朝にカプチーノと一緒に引っ越しって感じです。朝引っ越して、で午後今日送った荷物が届くって感じです。続々と届いてきました。これちゃんとさ両面に書けばよかったね。片面にしか内容書いてないから、あっち向いたりこっち向いたりしないと。カプチーノちゃん、これがお引っ越しって言うんだよ。知ってた？これがお引越しなんだよ。ほい、ということで引っ越し完了から1ヶ月が経ったんだけど、その後新婚旅行に行ったりしてて、何にも家のことができなくって、本当にまだ見せられない状態です。どうしよう。一応ね、今週末から家具を買い揃えたりしようとしているところなので、2月はあちこち行かないで家のことを頑張っていきたい。ヤマト運輸に置いてかれた鏡は無事に T さんと一緒に車で運んで、前はねお部屋に置いてたんだけど、今回は廊下に置くことにしました。この鏡すごい好きでさ、ここのお家にもぴったりでよかった。なんか私いつもこの服着てるよねで新居ではベッドが今私たちの中で問題になっててお互い一人暮らしでダブルベッドで寝てたから、今二人でダブルベッドで寝るとなんかちょっと窮屈な感じがするから、シングルを2つかクイーンにするか、もうちょっと大きいのを買おうっていうことで、またその辺もお家が整ったらルームツアーとかやってみようと思います。では最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。